こんにちは、こんばんは。ゲーム動画でいこうです。スターホースポケット、スターホースポケットを始めていきたいと思います。松並ゆいです。さあ、今日はもう飲みに行きましょう。プレゼントが届いてるよ。さあ、今回から新書ですね。お、エルコンドルパサーガチャ。里のダイヤモンドガチャ。まあ、この辺は引いたら売れますからね。タップダンスシティガチャ。他に秋の G1 ホースガチャもあります。まあ、いずれもダメでしたね。 BB ガルダンか。クエスト達成、やったね。ねえねえ、はい、何です？ということで、今回から新書、この、型のバイアリーにバイアリーターク、母親型のミンディですね。型のバイアリーはオス馬です。まあまあかな、まあまあかな。いいですね、平均値。堅実型がいいです。まあまあかな、すごいな。まあまあかな、まあまあかな。一発型、まあまあか、いい配合だね。いい配合だねって言われてます。まあ、あの、覚醒してないのは気になりますけどね。いい配合だね、いい配合だね。マルペンサなんかも良さそうです。 UR つけてみたいな。いい配合だね、いい配合だね。パラメータがあって、お、距離適性がとにかく長い。面白そうですね。つけてみましょう。キッツェム、まあこのぐらいはいくだろうな。 UR だし。おお、これは結構いい馬かも。竹の中が出てきて、集団の先頭を歩いては走ってますね。まあ結構あのリードするっていうことですからね。時は流れた。元気だね。やんちゃ、紹介のスターホースを直感。いい馬じゃないですか。結構型のキッチェムかな。やはり型のキッチェム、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 型のキッチェム。うん、これでいいでしょう。手堅い。中距離ってなってますね。距離適性はどのぐらいのものか。まあ何が
血統表がご覧の通り、母親がキッチェムなんですね。結構だから遅咲きの馬ってことか。ダービーも間に合わないんだったら、まあデビュー戦ですね。最初のレースは従って芝の2000に行ってみましょう。お前ならいけるっていうか、いけ。1.0 倍だ。やりましたね。結構いい馬ですね。グリグリですね。潜在能力をさ見せてやれ。絶対王者とまで言われてますからね。楽しみです。12頭のゲテンが完了しました。で体制完了。1枠1番最内です。さあ飛び出した。12頭なかなかいいスタートを切ったようでありますが、果たして何が行くのでありましょうか。セーズチャンスがかわしていきました。ね、その後ろでやりましょうか。バリーパワー内を通ってスルスルとアイルトピックが上がっていきました。決勝アピール、この辺りちょっと離れている寺田橋、もみじブレイブ、2番光ロック、さあ向こう流しに入りました。自然ドリーム、1番片野キッチェム、ほとんど馬体が合っています。そしてその後ろから6番江戸の奇跡、5番ガリバーギャップ、12番黒い馬体スマイルキャビンであります。もう一度前から整理してみましょうか。先頭行くのは決勝アピール、3馬身リード、これを追って7番アイルトピックであります。寺田橋、その外に11番マリーパワー、それからもう一頭スエズチャンス、そして6番手に10番もみじブレイブであります。光ロックがその後ろ、まもなく欅を通り過ぎていきます。これが1番人気の片野キッチェム、海老名騎手、この手応えはどうか。さあ最終コーナーを回ってぐーんと広がった。片野キッチェム直線伸びてくるのかどうか。さあ先頭は決勝アピールが3馬身リード、アイルトピックが2番手、ムチが飛んだ海老名と片野キッチェム、1番打ち決勝アピールが頑張っている。外からはアイルトピック、2番手にアイルトピック、先頭三浦と決勝アピール。さあこの辺りでアイルトピックが先頭に躍り出た。捉えたかわした、片野キッチェム先頭、海老名と片野キッチェム、片野キッチェム新馬戦を見事勝利で飾りました。華々しいデビュー勝ちであります。もっとぶっちぎりっていうのを期待してたんですけどね、思ったほど差をつけられませんでした。ウイポノ、まあ当然の結果だよね。まあ当然でしょうね。ここはちょっと逆に不安を感じるレースになってしまいました。だと 1400m 行きましょう。1200の方がいいんだけどな。1200と1800じゃったら400だもんな。差は2100とかやってほしいな。1.5倍。ただいまより投票受付を開始します。ね、ダートをこなせるのかどうか。試金石です。行ってみましょう。あいにくの悪天候ですが、むしろボルテージは高まっております。飛び出した12頭、まずまずのスタートかと思います。果たして先頭に行くのは2番アタックチャンプが先手を取りました。9番レンゲビクトリー、外から行こうというところ、キャベツフェアリー、三日月ターンが上がってまいりました。その後ろでやりましょうか。4番ピラミッドスペシャル、チェリーボレット、それからスーランゾーン、その外カタノキッチェム、それからこれも人気を集めておりますアガークルー、そしてその後ろからエリオールコット、その外に11番スタグニトリップ、タカラチャンプ、これがしんがりであります。先頭は9番レンゲビクトリー、機嫌よく行っているのかどうか。府中のスタンドが揺れています。カタノキッチェム直線伸びてくるのかどうか。さあこのまま逃げ切ってしまうのか、外から何が来ているのか。カタノキッチェムか、外からはピラミッドスペシャル、2番手にピラミッドスペシャル、先頭三浦とレンゲビクトリー、内田飛んでいるピラミッドスペシャル、捉えるかピラミッドスペシャル、並ぶか並ぶか。カタノキッチェム先頭、海老名とカタノキッチェム、カタノキッチェム、カタノキッチェムが1着、あとは写真です。なかなかいいじゃないですか。ぶっちぎりましたね。
今回は2勝目です。こちらの方が内容良かったですね。芝よりもやったね。道丸の方が20丸ですね。おーすごいね。さあどっちを選ぶかな。まあ芝の1200かな。短距離戦がどうなのか、距離適戦を見たいとこですが、ダート属性がわからんな正直。はい、ダートの調教したらダート属性って分かったっけ。勝てるといいね。ただいまよりちょっと人気が落ちたぞ。距離が短くなると不安とか。お、20丸一つブライティストに奪われております。さあ、オープン戦。名物の急坂は各馬の底力が試されます、うん、ゲートが開いて飛び出した12頭であります。4番アトラクトアクター、ダッシュがつきません。後ろに置かれました。果たして何が行くのでありましょうか。アイスシャーベット先頭、ちょっと離されましてエンシェントテイル、9番ブライティアパワー、内を通って1番ディアーロード、そしてその外に2番ブライティスト、差が開いて5番クムダルギョラ、それからもう1頭12番シュベリーン、1番人気のカタノキッチェム。さあ気合はどうなんだ。ブライトドクトリン、ほとんど馬体が合っています。さあいよいよ第4コーナーから直線に入ってまいります。先頭アイスシャーベット、足が止まった。アイスシャーベットが抜け出した。カタノキッチェムも追い込んできた。外から懸命にブライティアパワー、ブライティアパワー、先頭に立ったエンシェントテイルが2番手、外をついてカタノキッチェムが来ている。カタノキッチェムが襲いかかる。1着9番ブライティアパワー、1番人気のカタノキッチェムが2着。ブライティアパワーにやられましたね。ああ残念。距離適正が1800から2800、もっと距離が長い方が生きるってことですね。確定しました。頑張ろう。ダート 1800m 行ってみましょう。距離加減ですが、ダートはどうなのか。1.3倍、一番人気ですね。ダートもいいんじゃないかな。このまま距離適正かな。ゲートイン終わりました。体制完了。スタートを切りました。12頭スタートの悪い馬がいますが、5番アガープルー、これは追い込みの馬ですから大したことはないと思います。さあ先行するのは何か。先手を取って4番サバクタッチ、そのうちに1番ミノトヒーロー。12頭第1コーナー右にカーブを取ります。その外からは三日月ターン、それからアタックチャンプ、内を通りまして2番ピラミッドスペシャル。12頭第2コーナー右にカーブを取ります。その外にルイストリーム、内を通ってチェリーボレット、チェリーブライアンが、その後ろカタノキッチェム、エリオールコット、そしてその後ろからタカラチャンプ。アガークルーはしんがりから行っております。前の方はまだ横一線でありますが、先頭を行く三日月ターン、カンバシンリード、第3コーナーに向かいます。12頭その外砂漠タッチ、港ヒーローが並んで行っています。外を通りましてピラミッドスペシャル、アタックチャンプ、12番ルイスドリーム、そのうちチェリーボレット、もう1頭8番チェリーブライアン、
これが6番カタノキッチェム、1番人気の重圧をどのように跳ね返しますか。福永騎手、さあ場内が騒然としています。場内が騒然としています。カタノキッチェム直線伸びてくるのかどうか。カタノキッチェム懸命に追った。粒から1頭カタノキッチェム、一気に抜けた。カタノキッチェム1馬身2馬身差を広げた。カタノキッチェム今日は強かった。1400は距離的性外でしたからね。いいね、スタートも普通か。おお、すごいね。こいつは間違いなく怪物だって言われてます。すごそうですね。たくさん SSR いますが、いつも通りニトニクスで。はい、何です。さあこれで4戦走りました。比較的距離は短距離がいいってことになりますね。あと道悪がいいっていうのは結構覚えておかなきゃいけないんじゃないでしょうか。いい感じだね。